シルス湖、シルバプラーナ湖、サンモリッツシルス湖は、スイス連邦、グラウビュンデン州オーバーエンガディンの谷にある湖。湖名は、所在地の村、シルスに由来する。海抜1797メートルに位置し、マローヤ街道とシルバプラーナ湖の間にある。湖面の面積は4.1平方キロメートルで、エンガデン地方では、最大の湖である。また、 標高1000メートル以上にある天然のアルプスの湖としても最大である。シルバプラーナ湖と同様、有史以前の天然ダムとして形成された。木の多いチャステ半島が湖の北東端から湖に突き出ている。この半島の端にはフリードリヒニーチェのザラトゥストラは各語り木の一節が刻まれた名板がある。半島の近くには 木が生い茂ったチャビオラス島という名の湖内最大の島が浮かぶ。冬には毎年開催されるエンガディンスキーマラソンのクロスカントリーコースが湖を横切る。6月末から9月末にかけて私船が1日に4便就航しており、これはヨーロッパでは最も標高の高いところで運航されている公共都線の一つとなっている。シルス湖畔にはシルスと マローヤの二つの大きな損落がそれぞれこの東端と西端に位置する。他にカドレフ、イゾラ、プラウンダレーの小さな損落が見られる。ウィキメディアコモンズにはシルスコに関するカテゴリーがあります。ありがとうございます。